今からお弁当をいただきます。今日のお弁当は、石5回。今日のお弁当は、石5回。んなわけないんですね。んなわけない。朝早起きして作ってきました。こんな感じです。卵焼き、ソーセージ、小松菜、プチトマト、なんか知らないですけど、豆とご飯。いただきます。美味しいね。ちっちゃいのばっかりやな、いっぱいあるけど。どうしようかな。今日は帰ろうか。お土産買うて帰ろうか。ちっちゃいのばっかりですわ。ええ。見えますか？ああ、この辺かな。あれか。ああ、見えますね。今日天気いいですね。釣れました、まあ、今、カワハギ。ええ。いや、もうちっちゃいから苦い。え？カワハギって食べれるんですか？食べれますよ。もうちっちゃいからもう逃がしますけどね、これぐらいだったら。